方向パラメーターの修正は終わった。でもまだ検証が必要ね。それなら今あるアンカーの安定性は維持できるのか。転送ゲートのベアリングユニットは調整した。オーバーロードさえしなければなんとかいけるはずよ。やあエクセキューター。ベラ地区行きの時空通路が開通した。調査のためすでにエクセキューター小隊を現地に向かわせてある。大厄災前のベラ地区はハガード第7地区の管轄下にあった。2年前にマーク小隊が現地入りし関係者との連携体制を再構築した。第7地区は我々に協力する意向を示している。君にもシャーリーさんの後継人として一緒にベラ地区に行ってもらいたい。シャーリーはジークの行方を追うのに必死。現地の人たちの協力があれば何かと手間が省けるはずよ。ただシャーリーさんはまだ回復途上だ。信頼のおける者に付き添ってもらいたい。皆さんに迷惑をかけて申し訳ないと思ってる。でも兄さんが心配なの。現地からの報告ではベラ地区に廃棄種と呼ばれる生物が侵入し生態系や人類の安全に大きな脅威を与えているようだ。目下第7地区と廃棄種への対策を進めている。だが情勢が安定するまではくれぐれも慎重に行動すること。ドクター・クレアが転送ゲートのパラメーターを調整して出発の準備を整えてくれた。第7地区の本部はミラポリスと呼ばれる巨大都市にある。現地のオフィサーユリンに協力を求めるといい。長距離の時空転送はかなりハードよ。覚悟を決めていきなさい。お久しぶりです、ペペさん。気分はどうですか？めまいとか気持ち悪いとかはありませんか？大丈夫。ありがとう。私も平気。よかった。長距離の時空転送が辛くないかと思って心配していました。ここはどこ？ここは第7地区に所属するシルバーコースト研究センターです。研究センターの皆さんがこの設備を使ってアーシャ大陸との通信をこのシルバーコースト研究センター所長のフィアよ。第7地区へようこそ。オフィサーのユリン様もあなた方の到着をすでにご存知よ。いつでも好きな時にミラポリス本部に向かってちょうだい。ただ技術者のブルーが研究センター周辺で潜在的な時空の波動を検知したの。その影響は周辺地域全体に及んでいる。念のため一旦ここに留まって時空の波動が落ち着いてから出かけることをお勧めするわ。そうなんですね。長くかかりそうですか？はっきりしたことは言えないけれど、ブルーがデータの観測と分析を進めている。新しい情報が入ったらすぐにお伝えするわ。どれだけ待つことになるんでしょう。ペペさん、第9地区から派遣されたエクセキューターは何人ですか？2年前から駐留してるマーク小隊の他にはメリルさん、ゼロさんでしょ？それにシューマーさんとセミールさんもいますよ。おっと、今はあなたたちも。でもみんな今はミラポリスで大事な会議に出ているんです。なんて言いましたっけ？廃棄種への対策を話し合うとか？だから、私一人で迎えに来たというわけです。廃棄種か。エルリックさんも前に確か、そんな話をしてたね。はい。ミラポリスの一大事ですからね。でも、私はよくわからないので、廃棄種のことはフィア所長に聞いてみてください。
フィア所長、ちょっとお聞きしてもいいですか？何かしら、私に答えられることなら。今回の時空の波動はまだ原因がわからない。ブルーが今特性パラメーターを分析中よ。おそらく長距離時空転送の余波でしょうね。それからアブサントという名のハイパーハイ機種にも時空波動を引き起こす特殊能力がある。研究センター付近での目撃情報はないものの、最悪の事態を想定しておくべきね。ここはオムニアム関連の技術を扱う研究所なの。潜在的なセキュリティリスクがあるから人口の密集するミラポリス本部から離れたところにある。でも最近範囲機種の侵入が抑えきれなくなってきた。研究センターの安全はもう守りきれない。ユリン様が今センター内の重要設備と人員の本部移転を検討なさっているわ。マーク招待のおかげで数多くの貴重な知識を得ることができた。第9地区のオムニアム研究は我々のずっと先を行っている。今後の共同研究が楽しみだわ。今回の時空の波動はまだ原因がわからない。ブルーが今特性パラメーターを分析中よ。おそらく長距離時空転送の余波でしょうね。それからアブサントという名のハイパーハイ機種にも時空波動を引き起こす特殊能力がある。研究センター付近での目撃情報はないものの、最悪の事態を想定しておくべきね。フィア所長、異常事態が発生しました。空間の波動が急激に増大しています。ハイパーアブサントが引き起こした時空断層です。まさか。ブルー、今すぐ本部に連絡を。応援を要請して。今はやってるんですが、空間波動によるクラッタ干渉がひどくて本部とまともに連絡が取れません。引き続き連絡を試みて、セキュリティスタッフに外装設備の封鎖、防御シールドの起動。わかりました。一体何があったんですか？今回の時空波動を引き起こしたのは希少なハイパーアブサントよ。廃棄機種の襲撃に備えなければ。でも今は本部とも連絡が取れず、外部の応援も頼めない。モンスターが退去して襲ってきたら、ここは壊滅的なダメージを受ける。我々も防御を手伝います。ではついてきてください。システムアラート警戒レベル最高。全ての非戦闘員は安全エリアに退避し、警報の解除をお待ちください。見て、あそこ、アブサントの不随個体です。急ぎましょう。しましたが、ブルーさんが近所で不安定な時空の裂け目をいくつも検知したそうです。危機を脱したというにはまだまだですね。ミラポリスとの通信は回復したの？まだ連絡はつかない状態です。本部がこっちの時空波動に気づいて早く応援をよこしてくれたらいいのですが、研究センターに残ったエネルギーでは防御シールドを長時間起動しっぱなしにはできません。ペペさんは残って研究所の防御に協力してください。私とシャーリーは包囲網を突破して本部に助けを呼びに行きます。本当に大丈夫ですか？それしか方法はありません。あそこの全地形対応車なら砂漠を高速で越えられます。気をつけてくださいね。
地をミラポストに設定。よく見た。ブルーがアブさんとの生体反応を検知した。くれぐれも気をつけて。センター内に侵入した廃棄種は撃退しましたよ。そちらの状況はどうですか。モンスターがずっと後をついてきます。シャーリー、二手に分かれましょう。ミラポリスで集合ね。分かった。エクセキュータ、陣形を維持して。
怪我してない？私は第七地区のリンヤよ。研究センターの状況は？ミラポリスでは向こうと連絡がつかないの。今のところは大丈夫。フィア所長が施設の入り口を封鎖したし、ペペさんも防御に当たってる。リンヤ、あのアブさんとは時空の裂け目に逃げ込んだみたい。負傷したのね。しばらくは攻撃を仕掛けてこないでしょう。でも研究センター付近にはまだ廃棄種が残っている。メリルさん、研究センターの方はあなたが陣頭指揮を取って、私はこの二人をユリン様のところに案内する。うん。エクセキューターこちらへ。ラビー、しっかりついてきて。乗ろうよ。飛行機に乗るですか？ラビーはミアがお気に入りみたいね。ミアが大好き。ミアの隣に座る。わかったわ。じゃあミアを連れて上がって。ミラポリスの入り口は上空にあるの？廃棄種の脅威に備えてミラポリス保安部が地上の広範囲に防御シールドを設置したの。だから今は地面から街には入れない。今唯一解放されている入り口はミラポリス空港よ。皆さん、飛行機へどうぞ。リンヤさん。クベールさん、ユリン様はどちらに？オフィサー殿は炉心区域でお待ちだ。俺が皆さんをそこまで案内する。総務副官のクベールだ。第九地区の皆さん、ミラポリスへようこそ。クベールさん、はじめまして。ミア、大丈夫？ミアはずっとこんな話し方なの？ミアは言語モジュールの問題で時々変な話し方になるの。私たちはもう慣れっこだけど。皆さんご迷惑おかけします。クベールさん、セシリーの休暇は終わったのかしら？セシリーさん、あと2日休みのはずだが、記録によると今朝の緊急招集で本部に戻り、設備の修理に当たっているようだ。そう、私たち運がいいわね。セシリーはミラポリスの技術顧問よ。二人さえ良ければミアの検査と修理を頼んでみない？彼女がまだ本部にいるといいけれど。急ぎましょう。ではこちらへ。クベールさん、ベラの人たちはサプレッサーをつけなくていいの？ここのオベリスクは大厄災による損傷が激しくて、オムニアムを安定供給できない。そこで前任のオフィサーがオムニアム放射線への人体の抵抗力を高める技術を開発した。ここ数年ベラ地区ではオムニアム放射線が消滅しつつある。もう補助装置を使わずに生きていけるんだ。あれがベラオベリスクだ。ミラポリスはあれを中心に建設された。あれはリンヤさん。
彼女はベラ中の若者のアイドルだ。先日もたった一人で強大なアブサントを倒したんだからね。ほら、あそこが第七地区の本部だ。二人にもユリン様との